きか聞かない？関係ないだろ。それはお前が決めることじゃねえ。むやみな救済に何の意味があるんだ。霊長ぶってる人間の感情、心は全て魂の代謝、まやかして作ったルールで僕を縛るな。奪える命を奪うことを止める権利は誰にもない。呪力から生成した毒を式神の触手から分泌する。誰に言い訳してんだよ。掘りすぎの毒が効かない。宇宙、身動きが取れない。いや、潰すなら着地寸前。式神使いは術師本人を叩き、お前はただ自分が正しいって思いたいだけだろ。人の心がまやかしなんてあの人の前で言えんのかよ。お前まだないんだよ。そうでなきゃ、そうでなきゃ、あんまりじゃないか。もう何が正しくて何が間違っているのかも。何も知らないのに偉そうなこと言った。俺はもう絶対に順平を呪ったりしない。